名城紀行土屋氏の館です。土屋城主としてはですね、上にも看板が出てて、まあ、具体的に概略図とか、まあ、詳しい調査がされてないのか、まあ、あまりその遺構らしきものをですね、大きく取り上げてるっていう内容ではなかったんですけど、まあ、こちらですね、土屋の館跡ということで紹介されてますので、ちょっと別にしました。まあ、平安後期に、こちらの土屋宗徳はですね、まあ、源頼朝に挙兵参加して、まあ、この土地を、まあ、もらうまでですね、のことが書いてあって、上杉禅宗の乱というと、まあ、かなり後になりますけど、1416年に、まあ、まで、まあ、この土地をですね、支配したということになりますね。まあ、ちなみに土屋氏というとね、甲斐武田氏なんですけど、私持ってますけども、まあ、土屋氏の、まあ、そのご子孫、まあ、ちょっと系統はまた足利系に変わるんですけど、土屋という姓をですね、引き継いで、甲斐武田家に仕えた方、まあ、それと、まあ、関東一円、もしくは全国ですね、に土屋姓が広がるわけですけど、まあ、元はですね、まあ、こちらの館の主であったと、まあ、土屋一族の墓というのは今、手前にお墓がありますのでね、ちょっとお墓についてと、その他は別なビデオで見てください。館のちょっとこの遺構らしいものがね、少しでもあればいいんですが、まあ、平山ということもあって、あと江戸時代全然使われていないですし、もちろん戦国時代もですね、途中からもう全然土屋氏がいなくなってしまったんで、この支配するその武将とかね、そういう方がいなかったですから、まあ、ちょっと具体的にこう何か残ってるってことがなかなかないんですけども、まあ、土地の名前が少し残ってるぐらいですよね。あと、まあ、供養祭とか、まあ、墓前祭ですか、そういったものがあるんで、まあ、こちらのそういう時はですね、人が集まって、そういう供養がされているようですけども、まあ、館についてのですね、ちょっと資料がちょっと少ないんで、まあ、ここに書いてある通り、相模風土紀行っていうのがあるんですけどね、そこに、宗建寺境内なりと、宗建寺境内なり、だから池逃亡してるところです。だから残ってないんですよね。しかも宗建寺さんがもう亡くなってしまってるんで、まあどの辺かなって推定でしかなくて、まあ今いわゆる大乗院さんが一番大きいですから、まあ、この界隈がまあ土屋城と、そしてその土屋城のどこかの一部にこの土屋氏の、まあ、巨漢ですからね、お城外のところ防衛もありますから、車城以降が発見されてて、ものの俯瞰、まあ、近くにあるんでね、まあ、この貿易のことも書いてありますけど、まあ、ちょっとね、地形見ても何とも言えないんですけど、まあ、ちょっとね、せっかくですからね、まあ、ここ低くなってて、左の上がですね、大乗院、まあ、土屋城と全体的に言われているところでですね、まあ、ちょっと周りはもう住宅街になってますので、ちょっと降りてみますか。まあ、今単純に畑になってるんでね、ちょっと敷地内にはあまり入らない方がいいと思う。まあ、ここは歩道になってるんで、ちょっと遠くから撮影させていただきますね。これ家の奥につながってますけどね、これどう見ても畑ですから、まあ、かなり平らですよね。なんかベンチがありますけど、どうでしょうか。こういうところがやっぱり、館の跡地なんでしょうね。この上が大乗院さん、つまり土屋城主と、さっき看板を見ていたところになりますね。まあ、ちょっとね、遺構なかなかないんで、土塁といっても土塁には見えないですよね。ちょっとだからお城全体があって、その一部、まあ、この周辺でしょうかね、館であったんではないかという推定の場所になりますね。はい、ちょっと他にその物の俯瞰っていうんですか、そちらもちょっと見てみたいですけどね。はい、土屋城、土屋氏の巨漢跡でした。